おざす、ティーシスンです。さて、今回はちょっと雑談していこうかなと思っております。で、話の内容なんですけど、こちらのゲーム、コール・オブ・デューティーの自作、モダン・オフェアかな。はい、その内容がかなり凝ってる。っていうのも、私、もともと BF プレイヤーなんですけど、そのバトルフィールドの存在意義が若干失われるかもしれない。そういう危機にね、瀕しておりまして。嬉しいような、悲しいような、複雑な心境ではございますが。っていうのも、先日、その MW のマルチプレイヤーの動画が公開されまして、で、それにつきまして、そのゲームモードもね、いくつか出てきたわけですよ、情報が。一番オーソドックスなチームデスマッチに始まり、ドミネーション。で、サーチ&デストロイの代わりにサイバーアタックってやつが、出てきて、で、なんか2対2のガンファイトってやつ、があって、究極の少人数戦がね、あって、あと、で、一番気になったの、ドミネーション。64人対戦バージョン。っていうのがあるんですよ。64人対戦ですよ。ついに子供。いや、64人の大人数対戦といえば、バトルフィールドの独壇場ではございましたよね。厳密には PC の方で、MAG ですか?っていう、その256人対戦ができるゲームがあったらしいんですけど、現状、多人数戦の筆頭が BF のコンクエストになるのかな?一応 BO4 の方で50対50のグランドなんだっけ?あれ。そう、50対50のモードがあったんですけど、とにかく、普通のそうバトラーじゃない FPS、FPS としてのモードで人数を、同等になるのかな?同等になるのは、コッドが外ということで、若干ね、戦々恐々としているところではございます。バトルフィールドさん。これからどうなっていくんでしょうか。非常に楽しみではありますがね。確か、コール・オブ・デューティー、こういう系の、その大規模ドミネーションみたいな、バトラーじゃない方で、その大人数戦を作るのって初めてですよね。だったら、いろいろとね、不安は残りますよね。だって、いろいろとね、ノウハウがあるはずのバトルフィールドさんでさえ、なんかいろいろとやらかしてますからね。ダイスか。バトルフィールドを作っている会社、ダイスの場合は、プレイヤーの話を聞かないっていう致命的なね、欠点があって、企業として致命的な欠点があって、で、いろいろとね、それで評価下げてる部分もあるけど、ただ、そこはバトルフィールド。大人数戦といえばバトルフィールド。いろいろとね、ノウハウがあり、で、今まで培ってきた経験、そして、何がね、求められているのか、分かってはいると思う。ただ、その全力で無視する傾向はあるけど、それでも、バトルフィールドさん、いろいろと、不満が溜まる部分があったんですよ。ということは、今回初めて、今度はね、64人対戦を作るということは、いろいろとね、新しいものへのチャレンジっていうのはいいかもしれないが、もしかしたら 大変なことになるかもしれない。そういった意味で若干不安もあるけど。ただね、やっぱゲームとしての選択肢が増えるっていうのは非常にありがたいですね。私、BF なんでやってるかって言ったら、やっぱ大人数戦が好きだからっていうのはあるんですよ。子供やるんだけど、やっぱ BF の方が好きだよっていうのはあるんですね、やっぱ。ただ、そこで、64人対戦のドミネーション、どうなるかわかんないですけど、が来られちゃうと ちょっと 俺も揺らいでしまうかもしれん。やばい。一応ね、ゲームの、大規模なドミネーションですか?その画像等々もあったんで見たんですけど、それがね、また、すごいんですよ。どうすごいか。戦車とか乗れるっぽいんですよ。ヒルストになるのかな、これ。その辺はあんまりよくわかんないんだけど、戦車とか乗れるっぽい。とりあえず。いや、大規模戦闘だけなら、じゃあ戦車とか飛行機とか乗れる BF の方が上じゃねえと思ったんだけど、出ちゃった乗り物。出ちゃったよ。出たらどうするか。映るかもしれん。いや、大丈夫。安心しろ、BF。俺は基本的には BF だ。いや、あれだから、BF はあれだし、日本対米も出るし。近々ではないけど、そう、時期がかぶってんのやばいの。だって BF 今チャプター4でしょ。で、フランス軍がまだ出てきてない。チャプター4のね、真ん中なんですよ、今。多分、半分終わってないから、まだ。半分前後ぐらいなんですよね。いまだにマリタでは、ドイツとイギリスがドンパチし合ってるけど、
まあ、いずれねフランスも出るはずなんですが、うん、まあ、とりあえずいろいろと計算するとのコッドの MW と BF の、 そのチャプター5っていうのが出るのかね、時期が同じなんですよ、うん、でそのチャプター5っていうのが BF5 の中で一番期待されてるはずで、まあ、なんでかって言ったら日本軍とその米軍が硫黄島かどっかでドンパチし合うのがチャプター5なんですね。でそのチャプター5が出るのが多分10月もしくは9月のケツぐらいじゃないかなと噂されています。でそのコールオブデューティも、まあ、MW ですね、 MW が出るのもまあ10月の25とかだっけ、まあ、多分そんぐらいだったと思うから、まあ、時期がね被っちゃうかもしんないそのまあ最悪ね、時期が被ってまあ人がね流れちゃったりしたらもうまあちょっと恐ろしいことになるから、そこだけ戦々恐々としてるんだけど、まあ、BF 勢としたら、はい、まあ一つ言い方を変えてみれば、その BF5 の一番熱いと言われているチャプター5とコールオブデューティー、一番期待されている、まあ、不安の声もいっぱいあるけど、その、まあ、規模の大きいドミネーションができるのが、まあ、時期がね、まあ、同じということもあって二つ味わえられる、味わえられる日本語おかしかったな、味わうことができるかもしれないですね、はい、これはでかいじゃないですかね、いや相当、はい、というわけでね、まあ期待しております、はい、ただまあ BF5 と MW のその戦いでもないけど、そのまあどっちが上かみたいな、まあ、議論は置いといて、まあ、問題はね、まあ、これからのことも考えていく必要があると思う BF さん、うん、これでまあコッドにね64人対戦が根付いちゃったら、もうそりゃもう今もうバチバチですよ、今まで以上にバチバチよ、コッドと BF、 いや今別にバチってないけどコッドと BF さん、うん、どっちかっていうとあの BF 勢対 BF 勢がなぜかバトってるっていう面白い状況なんだけど、はい、まあ、まあそうなっちゃった時にそのあのコッドがね64人対戦を常備させちゃった時はやっぱ BF さんもねいろいろと考えていく必要性があるとは思うな、まあ、これからね、うん、まあ、やっぱ長所が取られるのっていうのはさあのかなり、まあ、きついと思うんで、さあどうするか、よし分かった、もう人数をもっと増やすしかないな、はい、516人対戦だバトルフィールドさん、次回作の BC3 になるのがちょっと分かんないんだけど、はい、次はもう人数もっと多くして516人対戦ができるように区別化だ、よしやったぜ、絶対ならないと思うけど、はい、まあ、そんな感じですね、うん、いやでもどうなんだろうな、あの MW のいろいろとゲームモードあるんだけど、一番気になってるのがこの64人のドミネーションなんですよね、まあ、個人的には、うん、いやどうなんだろう、大規模戦闘、まあグランドウォーとか一発死んだら終わりでしょ、確かあの50対50の、あ今名前を思い出しました、50対50の BO4 のモード、グランドウォーですね、まあそれとは違って完全な60人対戦ということで、さあどうなるのか、うん、あと現代戦ってのもでかいよね、正直現代戦、うん、まあ、二次対戦とかもいいけど、今の BF さんファンタジー二次対戦だからね、あれ非常にファンタジーだからな、はい、あ、そうで、あとね、その BF、あ、ことか、コッド、その、今までって、その、この BO4 もそうですけど、あの、若干、その、カートゥーンっぽいというか、うん、なんかアニメ調っぽいじゃないですか。キャラグラとかはね、あの、リアル寄りなんですけど、その、まあ、挙動、特にジャンプよ。めっちゃ大ジャンプするやん。うん。で、あとはなんか、まあ、BO4 だったら、いろいろとウルトがあったり、変なガジェットあったりで、ね、どっかアニメっぽい、まあ、そう別に悪い意味じゃなくて、そのまあそういう傾向があるよって話ね、うん、がこれがね、その MW だともうほぼほぼリアル寄りになるっぽくて、そのミニマップとかないんでしょ、これミニマップないっぽいんだよ、はい、というわけでちょっとね、まあ、動向が気になりますが期待しておきましょう、我々 BF勢も、というわけでご視聴ありがとうございました、よければですねチャンネル登録高評価のほどよろしくお願いいたします、はい、というわけで、次回の動画でお会いしましょう。
バイバイ。3, 2, 1, 2, 3.